洋服にも時と場所によってマナーがあるように、着物にも守るべき伝統やマナーはありますけれど、何もかも昔のままではなく、着物もファッションの一つとして新しい感覚を取り入れることが大切です。着ている人も見ている人も楽しい、そんな着物美人を目指しましょう。着物の立ち居振る舞いの基本は姿勢にあります。ポイントは顎を引いて背筋をピンと伸ばすこと。猫背になったり胸を張っているつもりがお腹まで出てしまっては、せっかくの着物姿も台無しです。慣れない着物だとつい緊張してしまいがちですが、リラックスしましょう。まっすぐに立ったら一度ゆっくり深呼吸するだけでも、自然と肩の力が抜けて姿勢が正せます。テーブルの上の遠くのものを取るときには、たもとを持って取りましょう。ナプキンは汚れないように上前の襟に、落ちないようにかけます。食べるときには体がテーブルに近づいた方が汚さなくて済みます。着物のときは内股で歩く方が綺麗と言われていますが、無理するとかえって不自然です。むしろ注意したいのは歩幅。洋服の時と同じ歩幅では裾がまくれ見苦しくなります。小さめの歩幅で歩きましょう。普段外股で大胆に歩いている人は特に気をつけて。着物で歩く時は洋服の時よりもゆっくりになるので、時間の余裕を持って外出するようにしましょう。着物の初心者が一番悩むのがトイレです。裾をまくって帯の間に挟み込めばよいのですが、着物が落ちてこないか心配という方は、着物用のクリップか洗濯バサミを利用して帯に留めるとよいでしょう。振り袖の場合はまず左右のたもとを帯締めに挟んでから裾をまくるようにしましょう。着慣れない人には洋式のトイレがおすすめです。トイレから出たらおはしょりや帯の垂れがまくれ上がってないかチェックしましょう。着物で階段を上るときは、片方の足を段にかけたら後ろ足のかかとも少し上げるようにするのがコツです。後ろの足が下の段に残っているとふくらはぎが丸見えになってしまいます。かかとをスッスッと上げるようにすれば、きれいに早く上ることができます。右手を上前に軽く添えると裾も乱れません。降りるときも同様です。振り袖の場合は左右のたもとをまとめて左手で持つようにしましょう。タクシーやハイヤー、自家用車など着物姿で車に乗り降りするにはコツがあります。まず頭を低くしてお尻から腰掛けること、そして足を揃えて体を回すこと、この2点を覚えておけば大丈夫です。降りるときはこの逆の順序で。いけないのは頭から乗り込もうとしたり、片足をかけて乗ろうとしたりすること。これは見た目も悪く、必ずと言っていいほど着崩れの原因になります。また着物姿の時は車に乗ってから車内で奥に進むのが大変。複数で車に乗る時は最後に乗るようにしましょう。レストランや訪問先で椅子を勧められたら、まず椅子の前に立ち、椅子にお尻を向けるようにします。右手で上前を軽く持ち上げ、左手でお尻の下から膝の裏にかけて撫でるようにして座ります。座ってからも背筋をピンと伸ばして良い姿勢を保ちましょう。帯結びを崩さないためにも、椅子には浅く腰掛けるのがベストです。着物を着ているときに下にあるものを取りたいときは、物の近くに立ち、着物の両脇をつまみ、ゆっくりと腰を落としていきましょう。そうしないと上前が床や地面についてしまいます。次にたもとを持って物を取ります。
この動作はとてもエレガントに見えます。間違っても立ったまま体を2つに折るような真似はしないこと。着崩れてしまいます。帯の間に入れて下から落ちないように気をつけましょう。